い、今日はですね、韓国版のね、電車でこうやっていきたいと思います。え、6回以上 Y ボタン。あ、これ、ね、ちょっと待ってください。6回以上 Y ボタン、これだ。はい。じゃあ、これでね、遊んでいきたいと思います。多分ね、40分くらいかかるんだよね。あれ？いいの？発車して。ちょっと遅れたな、スタート。制限80。センキューって言ったね。何言ってるかわかんないけど。発車直後になんか、バターアップルって看板あったね。なんだろう。はい。ああ、ブレーキは8段階。バターアップルってお菓子っぽいよね。有名なお菓子かな。まあ、横浜で言ったら横浜ハーパーとか、そういう感じかな。あと14秒しかねえ。横浜ハーパーってあの子じゃあんまり美味しい気味とは感じないんだけど。29センチ。いいのこれ。いつ発車していいのかわかんない。ああ。オッケー。長いアナウンスだね。これね、確かに3回速度違反するとゲームオーバーになっちゃうんですよ。だからね、速度違反だけは気をつけておけや、まあ全然。終点へと書いてるけどね、終点じゃないよ。まあ停止位置って言いたいんだろうけど。あ、なんか制限50っていうのは。わかんないな、これ。100メートル。ほらね、これ3回違反すると、あと2回半できると。まあ、横浜ハーパーっていうお菓子もね、そんなに僕は美味しい。まあ、可もなく、不可もなくってところだけどね。やっぱ白い恋人とかね、赤服とかね、名古屋か。やっぱあれは美味しいよ。ちょっと早いんじゃないですか。再加速しても全然怒られない。これでちょっと時間潰すしかない。なんなら1キロでも結構惰性で行くんじゃない。そうでもやっぱ止まっちゃうか。2キロ。あと10秒。ちょっと時間待ってたね。近海空港。
はい、終点。空港がどこにあるのかわかんないけど。まあやっぱ白い恋人が一番ね、札幌のお菓子でね、有名なお菓子ですけども、やっぱり白い恋人うまいなと思うよ。高いけどね。制限45。ああ、やっぱ駐車場があるね。今日、なんか大型駐車場だから、やっぱ空港の近くだから。でも誰もお客さんいないんだよな。ああ、人影いるね、左か。で、あと10秒。5、4、3。OK、59センチ。はい。おお、車両来た。はい、止まるんだよね。まだ制限45なんだ。あの丸い球体何なの？フジテレビの展望台じゃないけど、お台場のあのね、球体、フジテレビの球体ありますけど。ああ、スピード上がってってんね。ノッチ1じゃダメだ。ああ、やっぱノッチ1だと上がる。制限55。あの球体何なんだろうね。コンビナートじゃないけどね。あの、大阪環状線の大阪と大正駅近くにもなんかあるよね。まあ、あれは、石油コンビナートだろうけどね。制限80。あ、ちゃんとビジョンがある。あの、秋葉原の UDX ビルのビジョン思い出すね。秋葉原のね、電気街口、やべ、あ、強制終了します。あと1回しかできない。この辺でどうだ？やばいね、ちょっと。スピードが。まあ、これで時間潰せば。ね、困っちゃうよね。そんなにブレーキかけてんのに、落ちないもんね。これでどうだ？OK。あと一回スピード違反したら終わりってことだよね。はい、出発進行。なんか急発車みたいな感じでね。ちょっと、カクついてるよね、画質が。カクカクしてるっていうか。制限50番。この辺か。
まだでも10分もやってないのね。さあ終点へ。あ、ほらね、制限8、いつの間にか80になってんの。あ、秋葉原のね、電気街口出ると、真正面にね、でかい UDX ビルって、なんだっけな、U って、アーバンディベロップメント X だっけな。なんか略、そういう略らしいんだよね。ビジョンがね、大きいビジョンがありました。見るとなんか全国の天気とかね、ビジョンに映してる時もあんだけど。やべ。もうスピード違反できないから。なんか喋り声が聞こえるけど、まあこれぐらいでどうだ。あと10秒。なかなか前に進まないな。オッケー。ね、前に進むでしょ。なんか0センチで止まるか、止まったら今みたいな画面が動かないかっていうと動くんだよ。工場地帯だね、ここ。なんか工場地帯っぽいけど違うのか。ファクトリーエリアじゃないけど。まあ、この辺にしとくか。75キロだ。これ時間持ってんの？なんでだ？9月のさ、3連休、勤労感謝の日か、秋葉原のポチフェスに行ったんですよ、その UDX ビルという。そこでね、ポチフェスやってたんで。ポチフェスっていうのは、N ゲージやってる人はまあわかんだけど、ホビーランドポッチっていう、中古鉄道模型ショップがありましてですね。そこでまあ、小さいね、会議室みたいなところを借りてね、そこで鉄道模型のね、中古なんですけど、即売会やってんですよね。まあそこでちょっとね、9月の祝日、3連休のところで、ちょっと、参加してみ、行ってみたんですけどね。だいたいいつもはね、車両買って、終わることが多いんですけど、今回はね、車両買わずに、鉄コレじゃねえや、ジオコレだけ買って帰りました。ここ2年間ね、ポチフェス参加してたんだけど、大体何かしら車両買って帰ってたんだけど、今回一回も車両買わずに、帰ってきたのは初めてだ。あ、制限、なんか、制限解除になった。どうだ、あと24秒ぐらいです。はい。ちょっとね、この時間調整がめんどくさい。1、2、3。まあ、これぐらいでいいでしょう。マイナス37センチ。37。楠本大選手の背番号だね。君の悔し涙が、いつ髪を結び、胸を張れる日まで走って行け。そして嬉し涙が、太陽みたいに、降り注ぐ日まで少年よ、大志を抱け。
制限80。またどっかで制限あるんでしょ？これ制限50とか。もうちょっと実感厳しいかな。あと20秒ある。さあ、あと10秒。ああ、やべ。で、これでいいのか。制限50番。はい、出発進行。お、ナイキのロゴだね。ナイキって書いてなさそうだ。60いいんだよね。60キロ。ここが60キロか。お、駅が見えてきたね。でさ、僕、配信開始、このゲームの配信開始すぐに買ったんですよ。2000円ぐらい出して買ったら、今さ、値段見たらさ、500円なんだよ、ね。なんで最初から500円で言ってくれよってね。やっぱ売れなかったのかね。いくらね、鉄道運転ゲーム人気って言っても、さすがに買わないでしょ、これ。なかなかね、電車運転ゲーム出せや売れるってもんじゃない。いや、ビジコンねんの、なんか。なんかあと4秒しかねえ。OK。信号、制限80。何言ってるか分かんないもんね。制限45、制限45なんてある。でもあんま時間ないね。あと20秒。あと15秒。あと10秒。やべ、ちょっと失敗した。あ、27センチ。なんだ？携帯みたいな。でもね、このゲーム一丁前に電車で GO 随機の専用コントローラー使えるんだよね。これ対応してんですよ。
まあ、これがすごいなと思って。制限55。あ、ちょっとスピード上がるのか、ここ。なんか後半ちょっと時間なくなってくる、ね。あと20秒。あと12秒。あと10秒。やべ。75。ちょっとあれだね。停止位置がおかしい。はい、ですね。急に。発射していい点になると止まるんだよね。左側に走ってた線路がね、線路で走ってた車両が急に止まるっていう。右はゴルフ場？違うか。なんかね、ゴルフの打ちっぱなしみたいな感じだけどね。ゴルフ僕やんないですけど。ちょっと早いか。あれ、ちょっと時間ねえな、これ。なんだって、これ。後半ちょっと難しくなんだね、これ。あと13秒。27センチ。おお、キャッチャーの背番号。古田敦也さんの背番号。キャッチャー27番ってね、27番ってたくさんいるもんね。古田敦也さんも、谷繁さんも、伊藤さんもそうだよね。ロッテだと田村選手だしね。あ、ベイスターズはキャッチャーじゃないけど、上茶谷選手だし。あれ、西武の27ってあれか。あれ？誰だ？あ、住谷銀次郎選手か。でも、城島選手は2だったしね、背番号ね。大学まで来た。あ、一応、左腰があるね、これ。機能してんのかどうかわかんないけど。あと18秒。10キロぐらいで。あと8秒。OK。もう30センチ。ロッテだと広畑選手の、広畑投手の背番号。もう全部ハングルで書いてるかわかんないね、これ。まあ、そりゃ韓国の鉄道運転ゲームだからね。まあ、そりゃそうなんだけど。ナイキしかわかんなかったよ。ナイキのロゴありましたもんね、さっき。左かなんか、うん、わかんないな。あのロゴじゃわかんねえ。
このね、ゲームやってる人もなかなかいないしね。なんか2000円近く、まあ今500円でダウンロードできるけどさ、2000円近く出して、このゲーム買う人もいないしね。ああ、スピードをほら、こうやって緩めるとなんかアナウンスまでゆっくりになっちゃうんだね、これ。ドラえもんのあの、クイックとスローっていう道具を思い出せ。クイックとスローっていう飲み薬があってさ、クイック飲むとせっかちになって、スロー飲むとのんびりになっちゃうんだよね。80キロ。制限45とかなくなったね。そういえば。あ、もうこの辺無理かけないってやばい。ちょっと早いかな。これぐらいでいいと思うんだよね。韓国のこの放送っていうのまた独特だね。52センチ。お、ロッテでキムテギュンっていう選手がいた。韓国から来た選手でね、2010年活躍したよ。2割7分で21本だか22本打ったんじゃなかったかな、2010年。まあ、ロッテのね、3位からの日本一に貢献しましたよね。うわ、すごい高層ビル。マンション?すごいね、マンション自体は。やべ、制限50。ギリギリ危ね。マンションに見とれてたら、これ、制限50、見逃すとこだって。まあ、この辺だね。これ、警笛は鳴らせない。なんか時間?え?ちょっと時間早くねえか。マジか?ちょっと早いよ。すれ違う車両もあるけど、なんかほとんど似たような車両が多いからね。車両のデザインは統一されてるのかな?あ、来た来た。で、止まるんで。制限50。なんか、首労横領ってなんか政治関係?なんか国会議事堂的な?こう、日本で言うとね。なんか霞ヶ関駅、霞ヶ関とかそういう感じの。あ、制限解除されてん。制限解除されてないけど、あんま時間ねえな。ほんと変わった駅だね。神社みたいな。変わった屋根ね。あと10秒。OK、36センチ。
博物館。博物館は普通なの。あ、すごいね。マンションがなら、マンションなのか団地なのかちょっとわかんないけど。結構な、住宅地だな。あ、なんかいつの間にか制限解除されてるし。解除とかなんか言ってほしいよ。制限55。何も言ってくんないからさ、ちょっと困っちゃうんだよ。でも時間ないね。制限8時。まあ、これでちょっと。あ、ちょっと時間遅れるな。で、60センチ。血の直人選手、あの日描いて目を追い求めてる今ももう終わりないような果てしない道を支えたい何度も諦めてたまるか。なんだ左がホームプラスって書いてる。ホームセンター、まあホームセンターみたいなもんだよね。ホームプラスだよ。ホームセンター江南とかああいう感じじゃない。読める単語もあるからね。蓮池公園でいいの。あ、右側通行なんだね。日本って左側通行じゃん、電車。あ、ここはちょっと余裕があんな。あと15秒。これでいいのかな？よし、OK。53センチ。はい、出発進行って。なんか高層ビルがね、たくさん並んでるね。東京みたいな感じだよね、日本でいうと。発生費用50。お、すごい栄えてんね、なんか。150メートル制限50。あ、今80。80出せないもん。あ、制限40。あんまりスピード出せない区間だ。わあ、すごい並んでるね。住宅、マンション。韓国ってでもそんな人口多いんだっけ？中国はね、人口が多いっては聞きますけど。え、なんかおかしくないか、これ。
は時間が余ってる。あと36秒あんだ。これまた困っちゃうね。こういうの。もうアナウンスもスローになっちゃってるもんね。低速走行すると、アナウンスまでスピード、アナウンスまでスローになっちゃうからさ。時間潰すの大変だよ。OK。もうぴったり。あ、これ終点だね。はい。あ、870メートル。一応ね、このゲームは4次元だったから、3次元っていう会社だったか、4次元っていう会社だったか忘れたんだけど、なんかそんな会社名だったよね。ソニックパワードは作ってない。なんかね、画面がちょっとソニックパワードとなんか被ってんだよね。リアルプロとかと。ボディヤング、すごいね。すごい、マンション、ランチ？まあ、韓国物価安いとは聞きましたけどね。まあ、家賃はどうかわかんないけど。制限40。制限30。なかなかスピード落ちないか。制限30。ああ、だいぶ早くついちゃった。どうしよう、これ。どうしたらいいの？ちょっと、40秒近くかかる。まだ進んでってるね。まあ、早く止まっちゃってもいいんだけどね。これぐらいでいいか。困ったね、これね。これぐらいでいいか、これで。これだと10秒潰せば。OK。どうでしょう、これで終わりだ。あ、ほとんど100点超えてんね。はい、運転終了。ビューモードっていうのは、あ、で、今度これを解除すればいいんだね。はい、ということでね、こんな感じで終わりにしたいと思います。ありがとうございました。